回はワンランク上のユーリンチーの作り方を紹介します。本来のユーリンとは、熱々の油を上から何回もかけて加熱し、素材の表面をパリッとさせ、旨味を内に閉じ込める調理法を言いますが、一般的なものは普通の唐揚げにタレをかけたものが主流です。本格的に作ると表面の皮を乾かしたりして3日はかかります。そこで私が考えた本格的なユーリンチーを簡単に作れる方法を紹介します。表面がカリカリで旨味を閉じ込めた本格的なユーリンチーです。それでは作っていきましょう。まずは鶏もも肉の余分な油や脂肪、軟骨を取り除きます。ここでしっかり取り除くことで臭みがなく美味しい鶏肉になります。今回は鶏もも肉を使いましたが、骨付きもも肉を使うとさらに本格的になります。筋切りをして厚みがあるところを開き、同じ厚さにします。皮の下にある脂肪もしっかり取りましょう。鶏肉に下味をつけます。紹興酒を入れ香りをつけます。塩が肉の全体に行き渡るように入れ、味の素を少量入れる。胡椒を全体にかけるように振りかける。鶏肉の表面に手で塩をすり込み、ゴシゴシと皮を揉み込むようにしてこすりつけます。下味をつけたら1時間寝かせます。フライパンに青ネギを敷き詰め、生姜の皮、山椒を少量と八角を入れる。青ネギは水洗いして水分が残った状態で入れると焦げつく恐れがなくなります。鶏肉は皮を下にして広げて入れます。肉は重ならないように大きめのフライパンを使いましょう。鶏肉を蒸していきます。たっぷりのネギと生姜に香辛料を入れて蒸すことで香りのいい蒸し鶏ができます。火を強火にして蓋をし10秒加熱します。10秒でフライパンの中を温めたら弱火にして15分くらい火にかけます。できるだけ小さい火力で火を入れることで肉が柔らかく仕上がります。15分くらいしたら火を止め、蓋をしたまま10分置き、余熱で完全に火を通します。蒸し鶏ができたら皿に取り出します。このまま蒸し鶏として食べても美味しいです。ごまだれやネギだれをかけて食べたり、バンバンジーにしてもいいでしょう。香味ソースを用意します。薬味はみじん切りにし、調味料はしっかり混ぜておきます。お好みでパクチーや唐辛子を入れたり、豆板醤やラー油を入れてもいいでしょう。このソースは豚しゃぶや冷ややっこにかけても美味しいです。蒸し鶏の表面に醤油をかけ軽く塗り込みます。肉を揚げた時に色づきが良くなり香ばしさも増します。水溶き片栗粉を表面に薄く塗り、その上から片栗粉を軽くつけます。片栗粉はつけすぎるとボテッとしてしまうので注意しましょう。たっぷりの油を180度の高温に熱して鶏肉を揚げる。皮を下にして揚げていきます。
肉の表面が軽く上がったら、ザーレンの上に乗せ、高温の油を皮にかけていきます。空気に触れながら油をかけることで、皮がパリッとなります。色がついたら二度揚げして、さらにパリッとさせていきます。一度蒸してあるので、揚げ時間はできるだけ短くしましょう。揚げすぎると肉が硬くなるので注意しましょう。このぐらいの色になったら揚げ上がりです。タレは一度しっかり沸かしておき、薬味と合わせておきます。火にかけることで味がまとまり、香りも良くなります。食べやすい大きさに切り分けます。サクサクの皮が潰れないように包丁を滑らせるように切りましょう。切り分けたら皿に盛ります。香味ソースをかけていきます。薬味が上に乗るようにかけていきます。片栗粉を薄くまぶして揚げたことでタレが絡みやすくなっています。皮がカリッとしているのでタレをかけてもサクサクしています。今回は油淋鶏の作り方を紹介しました。鶏肉の揚げ物の美味しさは皮がパリッとしたところが決め手です。一度蒸して揚げることで高温の油で揚げても中が生になる心配はありません。水溶き片栗粉で薄い膜をつけて短時間で揚げることが大切です。このチャンネルではこれから中華料理を始める方や中華鍋を使って趣味で料理を作りたい方や料理をできる様子を見るのが好きな方に向けて作っています。よかったら高評価とチャンネル登録をお願いします。リクエストなどがありましたらコメント欄にお願いします。それでは失礼いたします。